どうも、ねずっちです。読売ジャイアンツが見事最終戦でね、CS 進出を決めましたけどね、本当にすごい試合でしたね。メルセデスが先発して、岡本選手が2発のホームランでね、最終戦で3割30発、そして100打点というのを決めてくれました。小林選手もスクイズを決めたりとか、9回には菅野投手がね、エースが抑えに回るという、本当に全員野球で決めたというね、あの試合っていうのは例えて言ったらね、ラストスパートを決めたマラソンランナーみたいなもんだね。うん。どういうことかって、総力を上げて頑張ったっていうね。CS ね、本来だったらですよ、5割に満たないわけですよ、ジャイアンツの勝率が。普通だったらちょっと複雑な感じで、見るんですけどね、今年ばかりは由伸さんが最後ですから、もうとことんやってほしいですね。まるでオークションみたいなもんですよ。うん。どういうことかって、勝ち上がってもらいたいってね。ところで、CS の C って何の略でしたっけ？大相撲でいう、横綱みたいなもんですよね。うん。クライマックスってね。ねずっちです。では、また。